One, two, three, four. Oh yeah! 最終日このステージに立ってやはりファイトパイパーはとてもいいアルバムだったと確信している。また新曲作ってやってくるから会いに来てくれよ。 OK ラストスパート楽しもうぜ。キスをラウラブルの魔法にかかって Oh yeah 床が抜け落ちてしまいそうでも気分は今同じだろう。不安ものなんてない秘密を一生大事に抱えてる全然ばかりの街に育った